何が出るかわからないマック大食い対決。よいしょー。飯を乗せと、ハルキと、モチと、レイ。はい、というわけでですね、はい、まあ、今回ね、大食い対決をするわけなんですけれども、はい、ただ大食いするだけじゃ面白くないということですね。そうですね、はい、なので、まあ、今回はですね、うん、レイ君が、メニューに番号を振り分けてもらいました。まあ、ルールなんですけど、はい、まあ、例えばですね、うん、まあ、もち君が1番の商品、はい、で、はるきが2番の商品、うん、で、俺が3番の商品と、うん、言ったらそれに番号に対応した商品をレイがマックに買いに行きます、うん、で、まあ、それを繰り返していって、あ、それが行ったんですか。それを行ったんで、あ、はい、まあ、食べまして、うん、で、また2ターン目つって何番何番何番っていう感じで、それをまあ繰り返していって食べれなくなった人が負けです。うん、なるほど。耐久レース的な感じね。そうですね。渋っ、この車。いや、やばい、あの人。え、社長確定でしょ。確かに。各社長、各社長だね、あれは。あのグリーンがね、渋い。というわけで今回は何が出るかわからないマック大食い対決やっていきましょう。マジで、はい、あれかっこいいんだよ。いや、まあいいけどね、かっこいいからね。別にすご、切ないかもすんね。レイ君、ちなみに何番まであるんですか。55。うわー、結構あるね。結構広いね。結構あるね。じゃあ、まあ挨拶順でちょっと番号指定していきましょうか。はい、はい、最初のね、一順、これ結構ね大事だからね。12番。12番。なるほど、なるほど、なるほど。ちょうどポテトの S ら辺を差し込みたいタイミングかなと。確かに確かに。僕は30日生まれなんで30番で。おお、そういうね、大事、自分の生まれ日を信じてるタイプね。ジンクス。マジでパッと出た数字、えぐいな。アジャコングみたいな。アジャコングのすっぴんみたいな人が乗ってたの。でっけえ車に。アジャコングに聞い取られんの、俺言うんだ今から。3番。おお、予想は何。予想は、まあ、バーガーだよね。なんて食い興味ないやん、聞くな最初から。ブブン。ちょっとね、買いに行く手間があるので2週目分も聞こうと思います。初回だけ、あれだっけ、初回だけです。ドリンクはね、後半の方だと思うんですよ。意外とレイ几帳面だから、うん、で、僕コーラが飲みたいからドリンク10個ぐらいあると予想して45番。おお、オッケー。12番と45番。はい、合計57番。根気すんなよ。はい、じゃあ乗せ。まあ大体7っていうのはラッキーなんですよ。おー、確かに。まあまあ7。7で。はい、7いったか。7。俺どうしようかな。31番。はい、もち31番。はい、なんでですか。31。は？確かに。いや、本当に別に勘。今の罰ゲームレベルだ。買ってきてください。はい、はい、はい、というわけで買ってきてもらいました。まあ、まず俺かな。じゃあ、まず12番の方から。12番。はい、はい、じゃあ、うわぁ、 L だ。全部飲み物は L。 そうなの。飲み物スプライト。うわぁ、悪くない、悪くない。いやぁ、俺やだなぁ。45番。うわぁ、いいなぁ。ダブルチーズバーガー。めっちゃいい。めっちゃいいやん。めっちゃいいやん。めっちゃいい、そのセット。ちょうどじゃん。じゃあ、次のセ。はい、スプライトが2。こちら30番。そうなんだ。やばいぞ。30番、ね、アイスカフェラテ。うわー、 L のアイスカフェラテ。多いな。 L のアイスカフェラテと、めちゃめちゃうざいわ。うわー、でもでもなんか昼下がりの OL みたいな。スターバセット。まだ悪くなくない。うん、全然。じゃあ次、モッチ。まずモッチの3番。はいはい、こちら。お、何これ。エッグチーズバーガー。おー、いいよ。エグチ、エグチ、エグチ、いいね。もう一つが、すっきり白ぶどう。あ、最高だ。うわー、いいなー。最高だ。うわ、うぜえな、そう考えたら。食べちゃおうか、もう。いただきます。いただきます。いただきます。あー、やば量、マジで。透かしてみたとき、萎えるんだけど。反則。言い終わった。あ、飲み終わりました。早っ。完食しました。2巡目まで。春樹終わり。俺も完食しました。嘘だし。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。よし、3巡目行こうか。雨やんだし、ポテトが食べたいんで。いや、わかる。
まだ開拓できてない。じゃあ22番で。おお。おお。行ってないの22番らへんで。出ない。まあ7番でアイスだったんで、まあ、最初の方にサイドメニューが固まってんのかなっていう予想で、あえて僕は1番で。なるほどね。いやハンバーガーだと思うよ俺は。いやわかんない。いやでもバーガー食いてえもんな。まあ、バーガー予想の2番で。いや1、2潰していいんか。潰します。まあいいか。じゃあライお願いします。はい、はい、というわけで、はい、3周目買ってきてもらいました。アルキの分から発表していきましょう。22番予想はポテト。でも割と待って、なんかフォークある。フォークあんな。ってことはあれだね、サラダか。サラダ、サラダかあれじゃない、パンケーキ。あーそう、パンケーキ。いやパンケーキ食いて。アルキの商品こちら。あえパンケーキじゃない、プチパンケーキ。いいなー。いやー嬉しい、めっちゃいい。箱ボロボロなんだけど。まあそれはいいだろ。もっち。はい、2番。おもっちがこちら。うわポテト M。 M ちょうどいい。いやでもポテトって結構きつくない。いやでもめっちゃ持ち目上がるわ。お前負けるよ普通。大丈夫だよ。え、2番だよね。うん、1番 S じゃない。ってことはこちらビッグマックやぞー。終わった。ほらね、ハンバーガーじゃなくてもなんかそうだと思ったんで。終わった。なんか出てるし。これ何これ、これ忘れてたんだけど、これ時間指定しない。あー、ターンそうだね。チターン10分。10分。あ、オッケー。そう、こっからセットも出てくる。いやセット怖い。まあ今は10にしようよ。じゃあ3巡目いただきます。いただきます。なんかプチパンケーキ食べてると自分がいつもより2倍ぐらい可愛い人に覚えてくる。完食。早いな。これは完食。これ早いね。うん。おお、ポポポポ。これはね。はい、聞けそれ。よし、じゃあ4周目の番号いきましょう。オッケー。じゃあまず張り切ったら。いやポテトの S 食べたい。いや S はいい、 S はいい。17番。はい。狙いはやっぱりそのさっきみたいなアイスみたいな小物だよね。11番で。いやー、宝石とかもう無理だよ。いやもうあるよ、勘だよな。もう39番。サンキューなー。多分ね、サンキューだからね、ビッグマックの L セット。いやいや、もう終わりじゃん。はい、というわけで4周目買ってきてもらいました。はい、はい、じゃあまずハルキから17かな、かな。こちら。うわ、いい。あー、でもいいじゃん。いいいい、ちょうどいいな。普通に軽めのやつか。シャカシャカチキン。じゃあ次、モッチ。あ、モッチか。こちら。うわー、もっちそっちかー、マジかー。ホットカフェラテ。めっちゃでかいこれ。うわー、もうこっち欲しかった、マジで。いいなぁ。乗せ。はい。え、なんかこんもり入ってる。乗せはこちら。うわー、ポテトヘルサイズ。うらやましい。何番つった？ 11？ えげつないって量が。L はやばいぞ。 L お腹いっぱいになるからね。ギチギチの芋。ビッグマンクソ、L はもう。いや、なんか匂い嗅いだろ。全然違うわ、それ。完食。はい、お疲れです。はい、チキンと。ちなみにモッチは何分目？7 6、7ぐらい。ああ、俺もそれぐらいだわ。ああ、そう。おお、何分目今？9。ポテトってそうなるんだよね。じゃあ次行こうか。何番がいいですか？でもね、結構節目の数字には重たいものが置かれてる可能性があると思うので41番。いやー結構かけたぞそれ。僕はですね、モッチがサンキューでコーヒーだったんですよ、うん、コーヒーも何種類かねあると思うんで、僕はここにかけて38番。いやー並んでるという予想ね。なるほどね、はい、ちっこいな、シャカチキみたいなサイドメニュー食べたいんだよね。確かに。53番。うわー、絶対セットでさ、ものの外しがどうなるかどうかだよね。5周目。嫌な予感がする。じゃあ、ハルキから41番。41番、こちら。うわー最高だ。ホットアップルパイ。いいでしょう。最高よ。いいでしょう。続いて乗せ38番、こちら。うわー、まあいいんじゃない。双剣美ちゃん。おっと、おー好き。I like it。 最後、モッチ。はい、こちら。ハニーダブチ。あー重い。まあまあ重いね。まあまあ重いな。いただきます。あー、マック L からの双剣美茶チル。ギチダブチ。ダブルチーズバーガーだからね、ほぼ。
気になる。くっそ重いこれ。うわーやばい、なえるここで。バーガーさ、飲み物ないよ。ちゃんと悪口。バーガー、バーガー。バーガー早い、早いよ。アップルパイマジで当たりやすい。あー会員。ちなみに今俺腹7分目 7.5 かな。重さレベル9。聞いてねえ。どういうこと。バナナです。お、お虫派。6巡目行こう。6巡目。もうなんか何でもいいや。なんかちょっと疲れてきた。考察すんの。5番。6番。やば。思考停止した。いや絶対バーガーやん。6番とか。10番。10番。センスな。いや番号もセンスな。結構低い。じゃあお願いします。はい。なんか多くね。多い。うわ、絶対誰かセットあげたやん。やばい、セットだ。セットじゃん。6番からいこう。はい、じゃあ6番やった。いや、わかんないから、ね、6番からいこうって言っただけであって。袋ごと来ないってことはじゃん。あ、はい、行きます。ということはこちら。あー、なにこれ。チキンフィレオ。やった。リスキーだ。きついけどね。はい、じゃあ次だけ。え、だけ。うわ、飲む。終わった。だけ。うわー。え、待って待って、次誰。うわー。俺行きたい。俺の側で余裕あるから。5番ね。ハルヒコチャ。おぉ、エビフィレオ。おぉ、いいじゃん。ののとっ、えぇー、こら、L。 え、なになに、どういうこと、どういうこと、なになに、とっ、え、L セットじゃん。あ、これダイム。うわー、エビフィレオセット。でもコーラ、ドリンクが L の。コーラは L。 5番もセット。5番はセットでした。5番、いや、もっち。あ、でもまだ、うわー、見えた。量的に、あ、待って、やばい。あれ、コーラの M サイズ。え、とわあ、来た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 。よーし。なんだこれは。これはでかい。ベーコンレタスバーガーのセットです。好きだけど。これはでかいぞ。これはやばいな。もうちょっと測ろう。10分。そうだね。10分でいけんの。用意スタート。はい、いただきます。いただきます。頑張れ。もうちょっと綺麗にやる。もしかして10分って短い。いや、短すぎる。無理やん。15じゃん。エビきついわ、普通に。え、ガチ。どうせに当たればよかったの。いや、それです。ですよ。ですですよ。ですです。やお。こんなとこで時間使いたくないんだよ。これは完全に間違いない。ごちそうさまです。はい、あと15秒。あー、頑張れ。いやー、頑張れよ。やばい。おー、危ねー。危ない。うわー、もう一もう無理だ。よし、行くよ。はい、俺いい。55番。うわー、いった。ラスト。俺の予想だとそれはやばいと思う。俺もやばいと思う。いいな、チョコパイだと思った今一瞬で。いやー、これ命運分ける。分かった。42番。おお、42番。セットの次。これは三角チョコパイだと思う。マジ。いやー、15。あ、終わった。お前それセットじゃん。買ってきたぞ。いやー、終わった。じゃあまず予想から。予想か。予想三角チョコパイ。正解。やった。三角チョコパイ。え、終わった。やっぱり合ってたんですよ。もうないもん勘は。次、もっち。はい、こちらカラダムチ。もういいよー。ダブルチーズ。もうやばいよー。お前またダムチやん。次、最後ハルキ。55番ですよ。55番。こちら。お、うわ、ほらな、継続だー。うわー、お、こちらとこちらと。ハッピーセットだ。こちらハッピーセットだ。ハッピーセットです。やったー。絶妙だなー。ハッピーセットだ。じゃあまあ今回は量を考えて10分でいきます。はい、よーい、スタート。いただきます。いや、55番がハッピーセットはマジで想像できたわ、今思えば。ハッピーセットの存在忘れてた。
るか。あと1分半。あー終わり、マジで終わりだ。やばい。あ、いった。いや、ポテトいけるだろ、口に。あと1分だよ。食べちゃえばいいんだよ、口に。あと1分、あと1分、あと1分。入れよ。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1。あーた。ハッピーセット負け。ハッピーセットで負ける。じゃあガリガリ消食雑魚決定。